ったと思うんですけど、まあ職人ってやっぱお茶食いじゃん。な、そうですね。うん、お茶食い子がお茶食い子が多い。多い多い。で、まあ、若い子ね、命の危険を感じた時って。そうですね。ブラジルネタ若い頃で、まあ、中学生とか中学校ぐらいです。そうですね、うん、やっぱりそういう、うん、悪いことするって言ってたら多分若い子ってもうその物を取るか盗むかバイクで走り出す。とにかく小林くんマジで歌わんでね、お客さん帰るからやるでもマジで、まあ、その時もいろいろそういう悪いことをやると、うん、やっぱりの盗む取るか、まあ、喧嘩っていうのがやっぱ多かったんですけど、まあ、たまたま公園でまあ5人か7人ぐらいで集まってた時に、で遠くからすげえもう20人30人ぐらいのなんかブラジル人みたいなやつがめちゃくちゃ歩いてくるんですよ、バーって。そうそうそう。でなんかあっちでバーって喋っとるんですけど、僕らもわからんもんで、やっぱ何喋っとるかが。まあ、通訳すると「あこらまら!」みたいな、多分そうだと思うんですけど翻訳機入れたら来た瞬間に、まあ、これやべえなって思って、うん、もうやっぱり、うん、この僕らも5、6人か何ぐらいおったんですけど、それぐらいがブワーッと追いかけてきて、で僕らも命の危険を感じるっていうか、日本中の30人だったら、まあ、行って殴られてみたいな、そうそう、そういうのあるんですけど、さすがに2、30人相手はできんなって、で僕らもその時危ねえと思ってもう逃げたんですよ。で僕とか結構足早かったんで、ああ、まあ、結構バーって逃げれたんですけど、うん、ある2人組ですか、ああが捕まっちゃって、その時になんかもうバチバチに殴られたらしいんですよ。歯は折れるわ。30人のブラジル人にそれ囲まれたら普通歯は折れるよな。顔とかもう腫れて、うん、うわ、もう入院クラスか。入院までは行かなかったんですけど、うん、マジもう僕らが見に行った頃にはもう命果てるかぐらいの感じでもう。なんでそんなことされたの？じゃあ僕らが多分ブラジル人のものを取ったとか、多分そういうのが盗んだのだろ。まあそうですね、盗んだ。反射とかその原付っていうのも流行ってたんで。ああ、原付流行ったな。そうそう、原付盗むの流行ったな。そうそう、そういうので多分僕らが盗んだみたいな、っていうのでなんか来たらしいんですけど。ブラジル人の？え、その時はまあ2人ボコボコされて、その日をブラジル人とか外国人が物盗むとかって。そうそうそう、ブラジル人から物盗むの？まあ僕らも結構やってたんだよ、めちゃめちゃなこと。ああ、若い頃な。そうそう、でその日はたまたま2人がボコボコにされて、その日は終わったんですよ、もう。でそっから数日、ほんと2、3日後ぐらいですか、また公園に溜まってたんですよ、僕らも。また僕ら結構もうやっぱ公園に溜まるんで、やっぱり俺らのちゃん、そうやることねえもん。そうそうそう、今スマホとかあるけど、じゃあ俺らが公園におらんと携帯もないもんね。でもう絶対そこに行きゃ誰かおるっていう公園があって、今日誰はって言ったら、はい、今日どこどこ行ってる、ああじゃあちょっと俺も行ってくるわみたいな、その家みたいな。そうですね。なんで今いないんだよな。携帯があるんで公園に集まる必要ないもん。そうそうそう、僕らの時は本当公園行ったら誰かいるとか。公園か団地だろ。そう、あ、そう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 。公園か団地。ほらもう、まあまあ、絶対いますねそこに。でそこにまた溜まってたら、うん、まあ、その時は、まあ、ブラジル人来たんですけど、その時はまあ5人もや、2、3人ぐらいが来て。あ、ブラジル人が。そうそうそう。でその時に俺らのものを取っただろう、盗んだだろうって言われて。僕らもやっぱもうどんだけやってるか分かんないんで。いいな。まあ中学校の時ですよ。そうそう、中学校の時ですよ。僕らも覚えてないんですよ、やっぱり。やっちゃけん的な。そうそう、うん、で取っただろうって言われても、いや知らないよって。取ってないよ、もう分かんないから、分からないよっていうのを話して、ああああ、でそういうのでなんかいろいろ、じゃあどこに住んでんのみたいな、という話になって、ああああ、でこう俺らは豊明に住んでるよとか、うん、じゃあお前はどこって言ったら、トヨタの方に住んでるよとか、うんうん、でそれでいくつみたいなのをなんか年齢とか話し合って、ああそっからすごく仲良くなったんです。あ、逆にで、なんか、なんかいい話結局なんか恐怖で終わらせる。あ、でも友達になっちゃった。で結局でもブラジル人とかってやっぱ喋ったりすると、 あっちも結構フレンドリーなの。あ、フレンドリーだな。そうそう、結局不良同士の中学校の隣ってみんなそうじゃない。そうそう、最初喧嘩から始まって、そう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 、どこどこ中最近なんか偉そうにしてるらしいねみたいな。そうそうそう、大体女が持ってくるんだろ。そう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 、女が関わってくる、ね、大体女が持ってきて、でどこどこ中対どこどこ中みたいになって。そうそうそう、あるっすね。で結局最後仲良くなって、一緒に悪いことするみたいな。でどんどん組織化してくるから、でかくなってくるんだね。ガキってそうやって組織化してくるんだ。女がもう男のとこフラフラしてるんですね。そうそうそう。中学校の全員やりまくって、そこら中でやりまくってる。みんな仲良くなって今でもこう仕事つながりとかあるもんな。ありますあります。俺もそうだよね、やっぱそういうのが今でも続
すごい力になっとるっていうか、うん、まあどっちかだけどね、そのままダメになってくると、そうですね、きちっとしたこれどっちかだよな、本当に分かれちゃうっすね、分かれるな、はい、まあこれは終わったらでも自分死ぬんだろうなぐらいまで言った話なんですけど、うん、やめろ。まあ男だったら不良だったら憧れるそういうの、うん、暴走だけどね、暴走、うんうん、僕らもそういうのがあったんでやっぱり、うん、バイクでそのヘルメット被らず盗んだバイクでノーヘルだろ。そうで集団暴走だろ。お前もう3つ割りくんそれやったしかも僕免許も持ってないんで、あ免許ないんだ。そういうのでまあ、よく走ってたんですよね、まあ、やっぱ地元だったら、うんまあ、走ったら、うんまあ、先輩結構し、まあ、知ってるってつながりがあるんで、まあ、これまあまあ、まあ、もちろん紹介者入る前だろうし、それも中学3年生ぐらいですかね。まあ中学生取れねえよ。まあ中学生の頃ってやっぱもうね、うん、やっぱやんちゃなんだやっぱり、あそのぐらいは、まあ、その時に、まあ、地元ではできるんですよそういうことがやっぱり、うんうん、先輩とつながるんで、うんまあ、何走ってても先輩来ても、あ中学おはようございますみたいな、うんお前ら走っとんかうるせえなぐらい、うんうん、すいませんぐらいで終わるんですけど、うんうん、やっぱ他の中学校の時だよねこれ。ちょっとあの視聴者の皆さん本当に言っとくよ、もう今の話が全然違う、本当にマジで今の責任者やって、うん、本当に1回目すんなことないな、ないですね、本当にないんだよこいつ、すごい成長して昔の話をしてるよね。そうですね、本当昔の話ですよ。ほんでほんでほんで他の地区で走るって大変なんですよ。ああ分かる分かる、はい、他の地区で走りに行ったんですけど、うんまあ、その時僕らも何をったんだから5台か6台ぐらいで走ってて、うんうんうん、他の地区でも走っちゃいけない道ってあるんですよやっぱり。ああ分かる分かる分かる。俺の時代もあった。そうそうそう、そこは行かないよとか。そうで走っちゃいけない道っていうのはあって、うん、それあれだよ事務所とか。そうですね。事務所っていうかその集まってるたまたまスナック、そういうことね。あの D にするスナックピーッスだよ。 D にするスナックと噂の、そうそうそう、僕そうそう、その目の前で、まあ、たまたま通ったわけですよ僕らも。ああそしたらもうブワーって出てきて、もう何人くるんだ、黒いスーツ着た人間の人が、うん、もう10人以上出てきて。黒いスーツ着てるんだね。はい、そうそうそう、組織でもやるの。そうですね。組織でもやる。そうです。もう浮き取ったんだ。そうそう、人殺すためだ。どうなんですかね。人殺せるよりも浮き取るから。まあ今だから話せるか分かんないですけど、それも僕今怖いですからね話したら。あいつだなって、あの時のやつあいつだなって。まあや運転上手い人もいれば下手な人もいるんですよねやっぱり。あ、分かる分かる分かる、そうですね。僕らは逃げれたんですよやっぱり。ただ一人の男の子が捕まっちゃって。まあ言ってみんな無免許だもんね。あのそうそう、1週間目とかおるんだよな、3日目のやつだから。で僕らもやっぱ人集めたいもんね、初めて乗った人 もう全然来いよって言うんですよやっぱり。で僕らが助けたるわって言って、で全然言うんですけど、助けるところじゃなくて僕らも速とか落とせるもんね。なんか4速とか5速のまま逃げてけやろ。そうそう、でその子がまあ捕まっちゃって、うん、10人の喪服の人たち。そうそうそう、電話かかってくるわけですよやっぱり。ああ、もう杖が沈黙しちゃったわけ。そうそう、それするわな。で、で今すぐ来いって、うんうん、今すぐお前ら戻ってこい、うん、じゃないとお前知らんぞみたいな、うん、こいつ消える、知らんぞ、本当に知らんよ。本当に知らんぞ、こいつが消えたいもん。いいんかみたいな感じで、じゃあすみません、やばい、まあ、すぐ戻りますって。あ、今からすぐ戻ります。そうそう、うん、ですぐパーって戻ってたんですよ。よう戻ったね。戻ったら絶対つなげる。僕そんな人全然知らないです。僕電話番号違ってますよ。で戻ったんですよ。ああ、で戻ったらまず一言目が、とりあえず正座しろお前ら。あ、分かりました、すみませんって正座したんですよ。何人だお前ら。僕らは7、8人ぐらいですかね。全員ちゃんと戻った。全員戻りました。一人ぐらいもういいじゃんっていうやつもらった。いや、ないですね、全員戻ったですね。俺ぐらい一人もらってもわからなかったんでいいだろ。いや、いや、いや、なかった、それはなかったっすね。戻ったら絶対いいよ。いや、俺一人もらってたら絶対気づかんで、お前らだけで行ってこいって。じゃあ俺がこっち外におることで警察行けるかって。あ、なんかうまい言い訳作って。いや、もうでもそっち系関与しても無駄なっていうのは。警察も届かないですよ。そしてとりあえず正座しろって言われて、うん、で僕らも正座するんですよねやっぱり。ああ、で正座してまず、お前らどこの人間だみたいな、うん、あ、僕らは、まあ、豊明ですっていう地元の名前を出して、ああ、あ、そうか、お前豊明かみたいな。ああ、まあ、とりあえずそのじゃあ地元の先輩呼べよみたいな。ああ、で僕らもやっぱ呼びたくないんですよ。ああ、地元の先輩は。そうだね。で僕らもその地元の先輩呼べって言われて、いや、そういう人いないですって。
うん、そういうのやってませんみたいな、うん、関わってないですって言ったんですけど、うん、まあ、とりあえず、まあ、呼べよってずっと言われて、うん、いやもう本当にやってないですって言ったら、うん、まあ、あっちは知ってるんですよ、やっぱ地元の先輩の名前とかを。あ、取り上げはこいつかこいつかこいつかなみたいな。あ、そういうことね。で、呼ぶんすよね、やっぱり勝手に。勝手にって言ったら悪いんですけど。あ、そういうことね。あ、ってことはお前らも知っとる人を呼んだんだ。そう。それ何歳ぐらいのかな、呼ばれたやつだから。その当時。当時もだから30代頭とか。それでもお前分かったの見て。もう全然分かれます。もうそんなやつがおるんだよ。そうもう30年ようやっとるじゃん。もうおかしいよ。でそういう人が来た時にお前の後輩だろうみたいな地元の先輩に言ったんですよ、うんうん、でそして先輩もあすいませんすいませんみたいな、うん、謝ってくれて、うん、でお前 こいつらがどこで知っとったか知っとんのかみたいな、うん、いや知りませんでしたみたいな感じ、うん、お前ら俺らの地元の走っちゃいけないところ走っとったのか、うん、こいつらみたいな、うん、でその先輩もずっと謝るしかないですよね、やっぱり。さすがジャイアンみたいなずっと謝るとか。すいませんすいませんって言った時にそっちの黒いスーツの人が人たちが金属バットと、うん、包丁持ってきたんですよね。やばいね、それ。やばいね。じゃあ俺も、話が急転換したね。で、どっちがいいって。マジで？はい。うん、それなら貰えるってこと？粗品？そうかもしれない。今日の粗品。どっちか貰えるんですか？えって。そういうのがあって、僕らはどっちがいいって言われてもどっちも言えないじゃないですか、やっぱり。どっちも言えない。どっちも欲しくないんです。で、本当もうそれ言われてもずっとすいません、すいませんって言うしかないんですけど、まあまあ分かったわとか言って、で一回包丁の方持ってギリギリまでこうバッてやられたんですよ。お前殺す。顔の近くに。殺すって言われて。そうそう。俺だったらちびっとったのかな。本当そうそう。お前が？いや僕じゃないです。あ、お前の連れが。そうそう。うん、殺すって言われて、うん、もうそれでもずっと謝るしかないんですけど僕らは。でも謝ったら。もう謝れんやん。こんなんとったら。それではすいませんって言われて、ああ謝って、ああでその子はそれで終わったんですけど、次はもう一人の僕の人が金属バットで、ああとりあえず正座してるじゃないですか僕らは。うんうん、とりあえず頭出せって言われて。いや僕ソフトボールじゃないから。頭ソフトボールじゃないんですけどね。頭出せって言われて、うんうん、でなんかもう明らかフリスイングするような感じでトムやってるんですよね、ずっと。もう正座しとるね、ここちょっと出せ頭。頭出せよ。どうだよ。そう終わったやん。終わったっすね。でそれをやられても、まあ、僕らは本当に謝るしかないんですよ、やっぱり。うん、もう何されてももうひたすら謝るしかないんですよ。謝るかもう資金して記録なんですよ。そうです。でいいので、うん、もうずっと謝っとったらやっぱ地元の先輩もずっと謝ってくれて、うん、まあ、その時はじゃあもうお前いい加減にしろよみたいな感じで、あ、まあとりあえず最後はそう、まあ、まあ、とりあえずこれはもう OK だみたいな感じで、もうお前とりあえずもういいわみたいな感じで、まあ、とりあえず帰れみたいな。そうであとはもう地元の先輩に託すもんで、あとはお前ら先輩と話してみたいな、まあ、帰った時に地元で、うん、お前どこで走っとんだよみたいな、うんうん、あそこ走ったらかんだろみたいな、ほんとすいませんみたいな感じで謝ってて、まあ、その時はもうほんと、いや勘弁してくれよみたいな感じで、もう俺も大変だったんだぞみたいな。大変でしょ、包丁とバトルできたら。まあまあ大変だよね。僕プロ野球選手にも料理人にもなりませんけど、それもらってもどうしようもないんですけどみたいな感じだよな。でそれでまあ地元で話してて、まあ、まあそこは絶対もう次から走るだよ、まあ、地元ではまあいくらどんだけやってもいいわ、とりあえずじゃあ命は守られた。そう、その時は本当守られて、でもまあでもあの時は死ぬかと思ったんですね、僕も。死ぬかと思ったか、もう死んでるじゃん。それはすごいな。それが本当今まで一番すごかったことです。そのことはないな。それがまあ本当中学校3年生とか2年生ぐらいあったんで。中学校2年で俺は使えねえ。俺自分魚だったっけ。俺魚だったっけって思っちゃうかもしれない。もしかして脳がついていけんわ。昔ね。昔っすね、本当に。今はもう職人もバリバリやって、まあ今これ動画撮ってるけど、今日もマンション足前ちょっと上とるね、うん。こんだけのもの、もう朝俺ら10時に来てこの組み上がったな。なんでこれだけのものをやっぱ責任者としてきちっとやっとる、もちろんね、うん、だからまあこういう話もできるけど、まあなんでまあまあまとめねえわ俺。ちゃんとあのピー入れてくださいね。あの僕の命もあるんでね。お前の顔に全然重たいから。そうですね。あいつか。あの時のやつだ。あの時やっぱり包丁でこの刺しとったらよかったわ。あいつだなってなっちゃう。はい、そんな感じです。またこんな感じのちょっと面白い話系もちょっと動画に入れていこうかなと思ってますんで、チャンネル登録といいねお願いお願いします。また見てね。
あ、土曜日飲みに行って楽しかった。そうですね。いや、そうです、あの名古屋の錦っていう、まあ、町があるんですけど、まあ、繁華街な、2組ぐらいに声かけていただいて、一人別でかけられた。そうそう、僕帰る時になんか若い男の子3人組に声かけられた。その人が見てたから、あのまた会社の方に連絡ください。ね、俺酔っ払ってるもん、なんか覚えてない。なんかもう顔番は覚えてないけど。そうですね。なんか握手したもん。僕らで写真撮っていいですかとか言って言われる。そう、なんか商売やってるでしょ。なんかまた、あの、もしよかったらメールください。はい。